カタランロバはスペインとフランスにまたがるカタルーニャ地方原産のロバの品種。約80%はカタルーニャ地方で約20%はフランスのルシオン地方で飼育されている。カタランロバ、カタランロバはマヨルカ島やサモラーノレオネスのロバに関連しているとする研究者もいる。この品種の起源はとても古いとされる。 古代ローマの博物学者であるガイウスプリニウス、セクンデュスは著書の中でビッグ平原のロバに言及している。この品種はカルダネー川、セグラ川、デル川流域に起源を持つ。過去には農場でとても重要なロバ品種だったが、飼育数が減ったことで絶滅の危機にあった。1929年には血統書が導入された。 1930年代後半のスペイン内戦中には個体数が減少し、1940年代には回復したものの、1960年代と1970年代には農村の過疎化と農業の機械化によって再度個体数が減少した。1978年にはカタランロバのブリーダー協会が設立され、再び血統書が導入された。 個体数の回復には、バルセロナ県、バルゲダー郡に住むジュアンガソーイサルバンスが大きな役割を果たし、2004年には、カタランローバの全頭数336頭のうち32%が、オルバンにある、ガソーの農場で飼育されていた。2002年には、全国的な公式系統図が導入された。2013年末にはスペインで851頭が飼育されている。 スペイン農業省はこの品種を絶滅危機に分類している。カタランロバはフランスや北、アメリカなど世界各地で品種改良のために使用されている。カタランロバは大型のロバ品種であり、一般的に体重は3 5 0ラムから4 5 0ラムの間である。ユーロバの体高は一般的に約1 4 2ンチであり、 メスロバは約136センチである。スペイン国家の象徴はオズボンの王子に代表されるように王子である。その一方でカタルーニャナショナリズムの支持者はロバをカタルーニャの象徴とみなしている。一般的に王子は勇敢なイメージを持たれ、ロバは愚鈍なイメージで語られるが、カタルーニャ人は自虐的にロバを自らに重ね合わせている。 車やバイクなどに貼るカタランドバのステッカーも販売されている。ありがとうございます。